焦点距離も選べるし、大和を昨日はどうだった？ダメあんまり出なかったよ。あ、そう。みんなダメっつってんのさ、ダメって言ったってからもう国上では乗っとってんだよね。それでダメっつってあんまり信用来ました。あ、いいと思う。そういうあ、そこで止まってる。で、さっきは向こうが近かった。あそこなんかね、枝がいい。でも動いたか？